皆さんこんにちは。アメリカ競馬オタクのまきばちゃんです。このチャンネルではアメリカ競馬の情報やアメリカの種牡馬の情報を発信しています。ということで、前回の動画を見ていただいた方はね、もう状況がお分かりかと思うんですけれども、私は今日アロースタッドに来ています。でこちらにいらっしゃいますのはカリフォルニアクローム、ね、担当の藤田副場長です。藤田さん、今回もよろしくお願いします。カリフォルニアクロームです。で今日はですね、カリフォルニアクロームの種牡馬としてのね実力って一体ね実際どうなんだっていうところをお話ししていきたいと思います。前回の動画ではカリフォルニアクロームのねパーソナリティの部分についてお話しさせていただいたんですけれども、じゃあ種牡馬としてね日本に今来てるわけですから、果たしてねこのカリフォルニアクロームが本当に種牡馬として活躍していくのかどうかっていうところにねちょっとクローズアップしてお話をしていきたいと思います。まずカリフォルニアクロームがですね日本で種牡馬として導入されたのは2020年です。初年度3区が生まれたのが2021年でして、初年度3区がデビューするのが2023年です。なのでまだクローム3区日本ではデビューしていないんですけれども、海外ではねかなりすでにクローム3区活躍していますよね。はい、まず紹介させていただきたいのはやっぱり何といってもね G1 馬チリの2000ギニードスミルギニーズっていうねレースなんですけれども、今年勝ちましたクロミウムっていうね馬が3区出ております。チリの競馬っていうとね、もしかしたら皆さんあんまりイメージないかもしれないんですけれども、チリって実はね競馬パート1国でして、で、2歳戦3歳戦がすごい活発に行われている国なんですね。その中でこの3歳 G1 であるドスミルギニーズを勝てたっていうのは非常に価値のある勝利だったと思いますね。でドスミルギニーズはねダート 1600m のレースです。で他にもですねアメリカですとかね、チリにもまだ活躍馬いるんですけれども、かなり活躍馬残してきてまして、アメリカのね馬で活躍馬として挙げさせていただくのはまずシーラですね。シーラに関しては複数のブラックタイプ競争勝利してる馬でして、シーラはですねアメリカのダートの短距離の G2 を勝ってる馬です。で他にもですねカリフォルニアエンジェルとか、この馬はですね3歳牝馬なんですけれども、2歳の時にね芝の 1700m の G1 を勝ってる馬です。他にもですねまだチリにも重賞ウィナーがいまして、カリフォルニアキングっていう馬がね芝 1500m の重賞を勝っております。ということで結構ねいろんなタイプの参考をチリとアメリカでねそれぞれ出しているっていうのがこのカリフォルニアクロームなんですね。で日本での3区の評価っていうのもやっぱり高くてですね、セレクションセールの1日目で3番目の金額でね取引されたエテルナミノルの3区がいまして、この馬がね5400万円で取引されたんですよね。こんな感じでデビュー前ではあるんですけれども、日本での3区の評価っていうのもね高まってきているのかなというふうに感じております。実際どうですかね、セールでのカリフォルニアクロームの評判みたいなのってなんか耳に入ってきてたりします？そう、俺も手伝い行ったりしてるけど、はい、なんか似てる馬が多い。あ、そうなんですね、クロームに似てる3区が多い。見た目がってことですか？見た目っていうかその体つきっていうか。ああ、そうなんですね。じゃあちゃんとこのクロームのねいいところを引き継いでくれてるんじゃないかなというふうに思います。でカリフォルニアクロームが現役時代どんな馬だったかっていうことを説明したいんですけれども、クロームはね3歳の時と5歳の時に年度代表馬に選ばれてる馬です。スーパーホースなんですよ。3歳の時のね活躍からお話ししますと、2歳の4月にデビューしまして、2歳の年末からもう連戦連勝でケンタッキーダービーの最重要プレレースの一つサンタアニタダービーをね圧勝しまして、でケンタッキーダービーフリークネスステークスと2冠連続で1番人気に応えてね快勝しています。で3冠目のベルモントステークスに関しては残念ながら負けてしまったんですけれども、もうねこの時にはすごいクロームフィーバーが巻き起こっててアメリカのねクローミーズと呼ばれるファンたちがねもう本当に3冠目のベルモントステークスの時とかもね競馬場に詰めかけておりました。で夏はねさすがに使い詰めだったっていうこともありまして、1戦だけでブリーダーズカップクラシックに向かいます。で秋もちゃんとねブリーダーズカップクラシックもなんだかんだで3着に入っておりまして、1年通してね活躍したっていうことで年度代表馬、そして最優秀3歳牡馬に選ばれております。でも4歳の時はちょっと残念ながら故障でね、思うように勝ち星を挙げられなかったんですけれども、5歳になって完全復活を果たします。
で5歳のねもう年明けから連勝しまして、3連勝目でドバイワールドカップを勝利。これすごかったですよね。これ当時のレコードでねドバイワールドカップを勝ってるんですよ。このレースはねぜひ私としては見てほしいレースの一つですね。本当にカリフォルニアクロームの強さっていうのを改めて実感したねファンの人も多いんじゃないでしょうかね。お眠になってきましたね。でアメリカに帰国しまして、夏のねブリーダーズカップクラシックのプレップレース G1 レースをね2つ勝利しまして、ブリーダーズカップクラシックに出走します。でそこではねちょっとアロゲートっていうねすごい馬がいまして、残念ながら2着ではあったんですけれども、年末にもう一戦してそこはしっかり勝利を収めまして、やっぱりねこの年も1年通して活躍をし続けたということでね、年度代表馬、そして最優秀公募馬にも選出されております。やっぱり現役時代の戦績本当にすごいですよね。えぐいです。正直このクロームが日本に導入されるってなった時、もう私は本当に信じられない思いでいっぱいだったんですよ。藤田さんも実際どう思いました？このカリフォルニアクロームが日本に来ますってなってどんな気持ちでした？嘘やろと思ってしかもアロースタットですね。最初何言ってんのかな。そうですよね。本当にカリフォルニアクロームなのかって思われていたと思うんですけれども、もうねファンに人気っていうのももちろんなんですけれども、実績から言っても本当にアメリカ競馬史に残るレベルの馬なんですね。そんな馬が今日本にいるっていうことでね、もう皆さんもうね活躍を期待して一緒に応援していきたいなというふうに思っております。で実際このカリフォルニアクローム3区、どんな馬が出てくると思いますか？意外とね、日本でその競りとかで出てる馬は、はい。なんかちょっと芝っぽい本当ですか？感じなんだよね。本人このカリフォルニアクロームも実は芝もね勝ってる馬でして、基本的にはやっぱりアメリカのねトップホースだったんでダートのねレースを使ってたんですけれども、ちゃんとね芝のレースに出れば芝も勝てるっていうねすごい馬だったんですけれども、3区にはねその芝適性が受け継がれているのではないかということですね。口閉めましたね。クロームはねいつも結構この口が開いてるっていうね面白い顔をいつもしてるんですけれどもね、可愛らしい。スタリオンブック、はい。口揺れすぎて写真撮り直しになった。裏話がね今さらっと出てきましたけれども、スタリオンブックの星はねやっぱりかっこよく写ってなきゃダメですからね。ちょっと今日はいつものねクロームの姿なんですけれどもね。でこの話は多分前回の動画でもしたんですけれども、やっぱりねこうカリフォルニアクロームってアメリカにねすごいファンが多くて、でも実際ね今は日本のファンも増えてきてるっていうことでね、多分クローム3区が活躍したらアメリカのファンも日本のファンもみんな嬉しいと思いますのでね、これからも活躍を期待していきたいと思います。でアロースタートですね、今11月の15日まで一般公開をしております。時間とか決まってるんですけれども、しっかりふるさと案内所のねホームページで調べていただいて、各々ルールを守ってね見学来ていただければと思います。カリフォルニアクロームみたいな馬が日本で見れるなんて本当にね私からすると信じられないような状況なので、ぜひね一度生でこのカリフォルニアクロームの可愛いお顔をね見に来ていただければと思います。ということで藤田さん、本日ありがとうございました。ありがとうございます。